でこの車0円なんやけど、すごくない？1日0円で借りれるというサービスなんよね。俺がねアメリカとかでも、よくね紹介してるリロケーションというサービスで、ある目的地の場所からもともと車を陸路でここに返したいというね、会社があるんやけど、結局その車をね、人件費使って、例えばケアンズからシドニーに戻すってなるとガソリン代もかかるし人件費もかかるということで、それだったら借りたい人に格安で貸しちゃえということで、この今回オーストラリアの場合は0円でこの車を借りることができたということで、ケアンズからシドニーで、1週間ぐらいこの車を借りたということで、見て分かる通り、じゃじゃーん、日本車、しかも上の見て、じゃじゃーん、これが実はねこんな感じになる。すごいやろ。一応ねこのバンライフができる、日本車のカスタムとなっているということで、今回こいつでねちょっと旅に出たいと思います。どうですかケイちゃん。これド派手すぎ。キャンペーンカーみたいな。キャンペーンカーって何？キャンペーンのなんか。あ、キャンペーンカーね。予想以上に古かったよね。ちょっと今着いたばっかりで車を借りて、俺ら海外旅行慣れすぎて、あと変換器すら忘れたってことで変換器を買いに来ました。でこれ後ろに建物ね、このレジデンスみたいなのあるんやけど、実はこれケイちゃんと3年前にケアンズ来たんやけど、その時に泊まった宿が後ろにあるよね。懐かしい。よかったな、ここめっちゃいいよ、はい、古い。ちょっとまたね中の紹介はいろいろしていきたいなと。すごいねこれ音が古めかしい。後ろはね実はこれベッドになっていると。じゃーん、ちょっとまたがっつりは紹介するんで、とりあえず今日なんと7時間半も運転しないといけないんで、まずは初日ね大陸縦断スタートということで行ってみましょう。ということで、いつも通りねこのリロケーションというサービス、このサイトで予約したよね。サイト名何やったっけ、めちゃくちゃ今ド忘れしたんやけど、オーストラリアでリロケーションみたいなの探すと、いろいろ出てくるんよね。だすごい便利で、マジで今回で言うとこの車両代で言うとね、本当に1円もかかってない、0ドルだよね。0ドルで、約1週間っていう感じで、プラスね車両保険みたいのは任意で、入る人はプラスでお金かかるで、入りたく別になんか入らなくてもいいやって人は払わなくてもいいやけど、俺らの場合は入ったから一応そのお金は1日40ドルぐらい、かかってはいるけども、車両代自体は0円やし、今からケアンズからシドニーに行くまで、で乗り捨てをしようが、そこはもうタダっていうことなんで、めちゃくちゃいいよね。あー行けなかった。あードライブスルーあったな。これ行けんから、コーヒーが欲しい。あーそこら入れる、入れるか。オーストラリア見て右車線、左車線やから、スシロー、ちょっとやっぱねこの感じはアメリカっぽいよね。でちょっとコーヒーをドライブスルー早速しようか。やっぱ日本から来るとだいたい深夜便になるよね、このケアンズとかって。俺らは夜中の9時ぐらいに出て、関空出て、5時ぐらいにケアンズ着と。でオーストラリアはね1時間の時差しかないんで、だいたい7時、6時間ちょいぐらいで着くという感じでいます。全部にカロリー書いてる、ここ本当に。アメリカよりキロジュールで、やっぱりあれやな、オーストラリアもかなりオーガニック志向が強いから、結構なんか国産にこだわるよね、オーストラリアも。オージービーフ 100% とか、オージー 100% みたいな、ケージフリーとか、あとマックとかもあれらしいよ、オーストラリアはもうオージービーフ 100% だから自国の肉 100% でマックは作ってるらしい。イタリアもそうやってんの。イタリアもそうやな、確かに。これアイスコーヒーあるんかな。あるよ絶対。こんな感じで。
ゃ物価上がってるらしくて、やばいらしいよ。何する？バナナスムージーとアボカドトースト。コーヒーは本当ブラックって言わんとブラック出てきそうにないな。なんか甘いの出てくる。ロングアイランドアイスティー。それはむっちゃ酒強いやつや。ロングブラックか。ブラックコーヒーじゃダメだよな。分からん。ロングブラック。Welcome to the office. Please get when you're ready. Hi, good morning. Can I have one long black iced coffee? Yeah, what size? The tall one. Yeah, anything else? I'll have smashed apple. Yeah. And then banana smoothie. What size? Very small one, please. Yeah, sure. Anything else? That's it. Thank you. No, thank you. So, jump on through.普通にアイスとアメリカーノって書いてあったけど、調子乗ってロングなんとかとか言ってしまったけども、普通にいけたな。みんなもね、結構英語使うときは緊張してしまうかもしれないけど、みんな優しくね返してくれるんで大丈夫よ。特にオーストラリアとかニュージーの人は特に優しいと思う。癖あるな、でもオーストラリア英語。やっぱ訛りがね、あんまりこう英語に親しみがない人はちょっと分かりづらいかもしれんけど、日本でいうとこの本当に標準語と、まあ、いわゆるこの東北の秋田弁とか関西弁とか、あとまあ俺山口県出身やけど、俺も方言って結構使うやん、なんとかしようとか、まあ、そんな感じでこのアメリカン・イングリッシュとオーストラリアン・イングリッシュと、あとイギリス のブリティッシュ・イングリッシュとか全然違ったりするよね。で、喋り方も違うし、単語の読み方も違ったり、呼び方すらも違うみたいなこともあって、結構アメリカ英語に俺ら慣れてしまってるんで、オーストラリアに来るとえってこう聞き取りにくいことが結構あったりもするよね。音量すらない。 Thank you. 注文できました。これで500円ぐらいアイスコーヒー。ブラッシュバナナスムージー、これ550円ぐらい。へえ、安いね。アメリカからのオーストラリアはなんか全部安く見える。でも日本ぐらいかな。いや日本よりは絶対物価高くはなっちゃう。意外にあそこがコスパがいい。うん、あとなんか買ったやろ、もう一個。なんだこれ。すごいスマッシュされたアボカドトーストが6ドル。だから、これも550円ぐらい。そうやな、560円ぐらい。まあまあ高いな、そのサイズに。高いな。いただきます。味濃っ。濃っ。めっちゃしょっぱい。食べたい。うん。すごいアボカド。おいしい。うわ。なんやろ。はら、今から7時間17分、614キロ。ちなみにオーストラリア情報をもう一つ言うと、コーヒーについて興味深いことがあって、実はオーストラリアはスターバックス店舗がめちゃくちゃ少ない。なぜかというと、オーストラリア人はコーヒーが大好き。じゃあスターバックスの店多くても良さそうやと思うんやけど、実はね、自国のコーヒーショップがめちゃくちゃ多くて、日本ってめちゃくちゃ世界の中でもスターバックスが多い国で、だいたい1500を超えるぐらいの店舗があるらしいんやけど、オーストラリアはなんと5店舗ぐらいということで、めちゃくちゃ少ないってのわかるよね。あ、これが高速道路ですかね。 A1 というロードに入りそうやね。山の感じが日本っぽい。オーストラリアのこの東海岸の方をジャーッと今回はね通って、まあもちろんね、縦断っていうと一番下、メルボルン、ね、23km、そっち側の方まで行った方が縦断っぽいんだけど、今回この車はリロケーションの関係でシドニーに戻すということで、まあ、今回一旦、シドニーが最終目的地という感じになります。なぜオーストラリアに来たかというと、しかもちょっとオーストラリアって季節が南半球なんで反対なわけや。だから、この俺らがね、日本は夏に迎えるにあたると、こっちは冬になるんで、
寒くなったりするよね。だから、なんでこの時期に来たかというと、シドニーでやりたいことがある。というか俺のこの死ぬまでにしたいことを叶えるためにオーストラリアに来たということで、何がしたいかというと、今回オーストラリアでスカイダイビングの免許を取ります。それをね、ちょっとシドニーで、取るということで、ちょっとあの沖縄にもね移住中ではあるんやけど、今回ちょっとそのスカイダイビングの免許を取るためにちょっと期間が必要なんで、まあ、シドニーにプチ移住という感じになると思うので、今回オーストラリア滞在が結構長いです。なのでまたシドニーに着いた時はオーストラリアに移住してみた感じの動画みたいな感じになると思うので、まあ、そのオーストラリア生活編みたいなところも楽しみにしておいてもらえればなと思います。このさ車結構音とかもめっちゃ外から漏れたりしそうやけど、見て分かる通りそんなに新しくないやん。でどれぐらい走行距離走っちゃうかなと思って見てみたら266,525km 走ってるから、ね、やばくない？これ日本車のこの安全性に依存しすぎやろ。これアメリカとかもそうなんやけど、普通にあのプリウスとか日本車系って20万キロ以上走らすみたいな感じなのが、こっちでは結構当たり前な感じあるよね。特にレンタカーとか毎回このアメリカとかでも横断企画とかいろいろたくさんしてきたけど、必ず何かしらの不具合が起きるんで、今回はしかも今までで一番走行距離の長い車な気がするから、タイヤがバーストしたりとかね、故障がないことを祈るしかない、進むしかない。見てこれはオーストラリアによくある公共の公園の中にある
なんとグリルということで誰でもこれが使えると。すごいよな、本当バーベキュー天国、バーベキュー大国ということで、オーストラリアはこうやってね、公園の中に公共の綺麗なトイレとかシャワールームとかめっちゃあるよね。気持ちいい、ここ風がちょっと強いけど、こんな感じでやはり海岸沿いをドライブしてるからこそのこの醍醐味やね。この辺で食べたいね、ご飯。おお、本当や、綺麗やな、ここ気持ちいい。オープン。うわー、何それ、なんか想像と違う、こういうこと。うわー、うわすごい、やー最高最高最高、ジャンキー、ジャンキーすぎる、美味しそう。すごいな、ここのなんか自然の椅子みたいのがあったよね。チキンシュニッツェルってことで、まあ、いわゆるチキンカツみたいな感じかな。ではいただきます。なんか無人島で食べてるみたいな。いただきます。うん、おう、うん、胸肉のチキンカツやね。お、全然めっちゃ脂っこいとかあんまりない、すごい食べやすい。基本的にこういうチップスがあるよね、これね。これが主食なんかな、多分ね。これが日本でいうとこの米みたいな。で、どうですか。おいしい。どう、おいしい、ほろほろ。ということで、ケイちゃん奥様に運転交代。ケイちゃんも運転慣れたいみたいなんでね、シドニーに着いた後、ケイちゃんも一人でねちょっと運転するんで、オーストラリアは慣れるためにも運転したいということで、これ早くこいつ覚醒させたいな。そうやね、日本と同じやからなんかあんまりプレッシャーはないかも。なんか雰囲気いい場所、ここだけ見るとなんかハワイみたいだよね。はい、ああ早すぎたけど見つけました。実はね、オーストラリアのこのドライブといえば他の国にはない名物があって、オーストラリアはね長距離運転が多いんでドライバーに優しい国やということで、なんと道端にねフリーコーヒーという制度がございます。なんで今ちょっと看板が出てたよね、ちょっと早すぎて見えんかったんやけど、5キロ先にあるということで楽しみ、ちょっと寄ってみよう、せっかくなんでね。右方向です。何にもなかった何もなかったんやけど、 16km 道なりです。まあやってる時とやってない時があるんやろ、何にもなかったけど。ガソリンを入れております。ガソリン代がだいたい160円ぐらい、日本と同じぐらいか、ちょい安い、気持ち安いぐらい、こんな感じ。トラックストップ、結構行ったな。やばいよ、結構行ったな。めっちゃ入るやん。めっちゃ入るってことは燃費がめっちゃ悪いのかもしれない。高めのやつ、これ言いにくいか、言いにくい。
すごい綺麗、めちゃくちゃ清潔感あるし、店員の人も優しい。アメリカと違うのはね、先にガソリンを入れてその後払いに来ても OK っていう、結構信頼に成り立ってるよな。やっぱ国民性というかね、みんな信頼しそうやろね。だってあわよくば入れるだけで逃げれるもんね。すごいな。おお、めっちゃ綺麗。ほら水が欲しいんですけど、めっちゃ高い。340円ぐらい。高いね。スーパーね、うん、こういうとこは高いよね。350円ってこと？500ミリリッターや。ちっちゃい。すごい。だってほら、でっかいの買ったら500円するよ、2リッター。サントリーのボスがある。結構あるよね、海外に。高っ。500円。これ高っ。5ドル。え？480円ぐらいする。コーラ。いやー、やっぱりこういうトラックステーション的なところは高いよね。やっぱり大都市のスーパーに行くっていうのが一番安いんで、まあ詳しい物価の紹介は本当別の動画でね、がっつりさせてもらいたいなと。でもめちゃくちゃ清潔感あるわ。やっぱりなんかこの清潔感的なところで言うと、アメリカより全体的にはすごい綺麗な感じがするね。じゃあ相棒ちゃんとまた行きます。いやー、だいぶ見て夕日が落ちてきた。もう夕方の5時過ぎということで、オーストラリアは冬に近づいてるんで、もう夏至ということで、だいぶあの日が落ちるのは早い。あー、めっちゃ田舎なガソスタやな。年季がだいぶ入っとる。いやー、もうね、だいたい6時間ぐらい運転してきたかな。だいぶ進んできた。もう500キロ以上来たんかな。この上を早く見せたいんやけどね、今日はでも尺的にね、もうちょっとで終わりということで、ラストスパート。このキャラクター可愛いよね。あ、でね、あのトランスファーカーっていうサイトでした。俺ドラスでしょったけど、トランスファーカーで予約するといろんなルートが出てくるんでね、そこで予約ができるんで、ぜひぜひ使ってみてください。でさっきも見したけどね、バケットリストのね、バックパック大人気です。もうね、一回イベントで全部完売して、そしてネットでね、また再入荷して出したんやけど、またすぐ完売してっていう感じで、また再入荷してっていう感じでね、これも今一番コンパクトでこのサイズやけど、ここからまたでかくなってね、本当3日4日の出張なら何にもスーツケースいらないぐらい収納もあるんで、めちゃくちゃ使えるんでね、ぜひ概要欄見てみてください。